こんにちは、アンナスです。今日は、最近作った図案なんですけど、これリボンとお花のハンカチの、図案があるんですけど、この図案の見本作ってる時にちょっと端っこのリボンのところのこの部分が あんまり綺麗にできない人が多いかも、難しいかもと思ったので、リボンの刺し方の動画をしようかなと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、それではこれですね。ここのリボンのこの細いところのやり方を説明します。リボンの図案って言っても多分もう絵によって刺し方が全然変わってくるので、リボンはこれですっていうわけではないんですけど、まあ絵で描くとこういう感じですね。ここサテンステッチなんですけど、だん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 こう細くなっていって、なんかアウトラインかなって思いながら、また重なる幅を太くしていくとサテンステッチみたいな感じになるんで、多分ここが一番ポイントになるのでちょっと説明していきます。もうちょっと説明だから玉止めで始めてしまいますね。皆さんはサテンステッチの場合は刺し始めのやり方をでやった方が裏が綺麗なんで、まず基準となる1本を入れておきます。でもうここはこう刺していくんで、隣隣でうまくいかない人はガイド線を入れて、で間を埋めていく、でまたガイド線入れて間を埋めるっていう風にやっていってもらって、多分ちょっとずつ細くするところを説明しなきゃいけない。普通サテンステッチっていうのは 100% 隣隣に刺していくんですけど、ちょっとずつずらしていくんですね。今ちょっとこう隙間が空いてるのが分かると思うんですけど、ちょっと先に出して、でこれ同じところに刺さずにちょいこっちもずらすみたいな感じで、どうしようかな、ちょっとアウトラインにしつつ、上余っちゃったから、じゃあここはとりあえずサテンで埋まるまで上を埋めていきますね。だからこの図案、私はリボンを黒にしたのは、まあ、黒いリボン可愛いなと思ったのも一つなんですけど、こうやって濃い色で刺しちゃえばステッチがあんまりわからなくなるので、ちょっと変なところ後から足してもあんまり違和感なく足せるから、黒いいなと思って黒にしました。でここからもう今ちびっと出てるんですけど、アウトラインステッチですね、まあ、半分重ねるステッチなんですけど、重ねる量っていうのはその場で臨機応変に変えてもらって、今はまあ線に近いから半分ずつぐらいですね。私のアウトラインステッチはちょっと逆なんですけど、でも逆にしておいた方がサテンステッチをやりながらアウトラインステッチっぽくなるのとかも相性がいいので、こんな感じで、でこうするとここがカクカクしてるから、これ足りてないってことなんですよね。だから足せばいいので、あとこう全体で見た時にこう、ここあちょっとへこんでるなみたいなところがあったら戻って足していくので、ここはもうなかなか一発でできる人は少ないかと思います。でまた元のところに戻って、でここもやっぱりちょっとずつこう斜めにしていくと綺麗だから、ガイド線入れて、あんまり横横になりそうですね、これちょっとこう斜めを意識して、であとは間を埋めていくと、ナチュラルに綺麗に向きがふわーってこう放射状に変わっていくので、これもガイド線がメインなんですけど、
途中のところをアウトラインちょっとずつうまくいくように補助しながら、あとさっきみたいに修正するといいですね。あとついでにちょっとこの図案でもう一個なんかコツがあったんで説明すると、ここの、ロング&ショートステッチですね。これお花のところってその2色でやっているんですけど、このギザギザのところをちょっと多めに刺すんですね。ロング&ショートってちょっと足してで、またちょっと足して、でここの線があるからってここの線で終わらせると白の面積が多くなるんで、ちょい多めにこの下のところまで刺していって、で白を刺すときはここから上のピンクとか紫のところにまたこうかぶせるようにして刺すので、要はもう今の説明で大体皆さん分かると思うんですけど、ここに絵描いてもこれ続き描きますね。これ今1段目しか大体もうぐちゃぐちゃになるから絵って1段目ぐらいしか描かないんですけど、こうやって足していきますね。でまたさらにこうやってこの白の領域の上にもうちょい飛び出すぐらいに足しておいてから、ちょっとインペンがないか、チャコペンでこうちょっとこの上にギュッとこういくような感じで足していくと、仕上がりがなんかわざとらしく長いのとかわざとらしく短いのとかのその一目の長さをすごい長い短いみたいにするといいですね。という感じでやっています。以上です。いかがでしたか？まだまだ質問も受け付けていますので、メールアドレスの方にお願いします。それではさようなら。